皆さんこんにちは。今回の動画は中学年の授業開きです。教材はこちらです。3年生、私と小鳥と鈴と、夕日が背中を押してくるという2つの詩になります。これ2つなのっていうことなんですけど、これはですね、2つの詩を比べ読みをしていくというような、その比べるというようなところが単元の位置づけになっていまして、そのように扱っていきます。で、今回、この詩はですね、別の動画で詩を楽しもうという設定になっていたり、詩を味わおうという設定になっているという話をしましたけども、今回は詩を味わおうというふうになってますので、ちょっと中身について知ったりですね、そういったことを学習用語をちゃんと押さえていくというような内容になります。今回この2つの詩を使ってですね、受け取らせたいのは連というか、言葉ですね。連という概念を子どもたちの中に残していくというような授業です。それではですね、実際のテキストを今からお出ししますので、ちょっと2つともなかなかの分量がありますので、ホワイトボード見にくかったらいけませんので、事前に出したいと思います。それでは、ご覧ください。はい、私と小鳥と鈴と、一時停止して読んでくださいね。先生方お願いします。はい、次です。夕日が背中を押してくる、こちらですね。また一時停止をして読まれてからまた見てください。はい、よろしいでしょうか。はい、それでは実際に今から模擬授業形式で、進めていきたいと思います。またちょっと場所を変えていきますので、お願いします。はい。ね。はい、それでは、こちらに私と小鳥と鈴と夕日が背中を押してくる2つの教材が並んでいます。教室では拡大器をかけて2つ並べればいいかなと思いますが、今回、あえて青色の線を引いているのは、これはここで連が分かれているという隙間が本当は空いているということをこの講座用に見やすくしただけです。黒板にこの線を入れるという意味ではなくて、教材にちゃんとここが隙間が空いて提示されていると思ってください。その目印だと思ってください。それではまず授業していくんですけども、まず私の方で判読をしていきます。もうそれは省略します。判読をしていって子どもたちに次は追い読みをさせたりして、ここをまた読む練習して、最低限ですね、どういうふうに読むのかとか、そういったことをもう押さえてあるという状況から始めていきたいなというふうに思います。はい、それでは、いつものように楽しくやっていきましょう。事務局学級の、皆さんよろしくお願いいたします。3年生の皆さんお願いします。はい、それではですね、まずみんな今日から2学期の勉強頑張っていきましょう。私と小鳥と鈴という詩のお勉強です。これはいくつに分かれていますか？はい、3つです。はい、3つに分かれていますね。で、このようなまとまり、一つずつありますが、このまとまりのことを連と言います。ちょっと言ってごらん。連。そう、連って言うんですね。で、連というのは、このように書きます。連ですね。連というんですね。はい、もう一回言ってみてください。せーの。連。そう、これ連って言うんですね。ということは、これが一つ目なので、一連。そう、これ一連と言うんですね。一連、3。はい。一連。そう、これね、一連って言うんですね。はい、書きます。一連ですね。これ連です。連って言うんですよ。はい、ここは二連。はい、これ二連ですね。二つ目なので、これ二連と言います。ここは三連。はい、これ三連と言いますね。はい。こういうふうなまとまりのことを連というふうに言います。はい、よく覚えておいてください。はい、そしたらですね、次にいきますが、よいしょ。はい、そしたらね、みんなよく読んでください。自分で持っているね、テキスト教科書開けてますか？はい、これ連と言います。1連、2連、3連の中身ちょっと考えていきましょう。はい、まずですね、じゃあみんなね、ちょっと先生ここに絵描いていこうと思ってるんですけど、これね、
はい、これ誰だと思う？私。はい、そう、これ私ね。はい。これ。はい、これなんだと思う？小鳥。そう、これ小鳥ね。はい、小鳥。これ私と、これ小鳥です。はい、そうですね。じゃあね、はい、どうする？次は。私を書きます。お、私を書くね。はいはい、私書きますよ。はい、次は？鈴。お、よく見えたね。鈴ね。はい、鈴書きます。はい。じゃあ、ちょっと見ていきましょう。一連。はい、これは？私。私と小鳥。小鳥だよね。二連は？私。私と鈴。鈴だよね。はい。じゃあね、ここでクイズです。はい。じゃあ、先生読みますよ。私が両手を広げても、お空はちっとも飛べないが、はい、どっちの勝ち？小鳥。小鳥。ああ、小鳥の勝ちだよね。はい、小鳥の勝ちです。はい、次いきますよ。飛べる小鳥は私のように、地べたを速くは走れない。はい、どっちの勝ち？私。私の勝ちだよね。はい。じゃあ次これいきますよ。私が体をゆすっても、綺麗な音は出ないけど。どっちの勝ち？鈴。鈴だよね。はい。鳴る鈴は私のように、たくさんな歌は知らないよ。はい、どっちの勝ちですか？私。私ですよね。はい。あれ？うん。これ、あら、全部丸ついた。全部丸ついてるよね。はい。ほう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 。全部丸ついてるよね。はい。というのは、これは、じゃあ、どうしよう。全部丸ついたけど、これみんな、何なんだろみんな丸。う。みんな丸だよね。みんな丸ですよ。はい。それから、みんな勝ち。みんな勝ちだよね。はい。みんな勝ち。はい。それから、みんないいとこがある。みんないいとこがある。難しい言葉知ってるね。いいところがある。はい。他どうですか？うん。他は？みんな、一緒とか？一緒。一緒とかね。みんな一緒。みんな勝ち。みんな丸っていうことやねんな。はい。そしたら、これ、ちょっと読んでみましょうか。いきますよ。これ私も丸がついて、小鳥か。も丸がついて、私。そうそう。も丸がついてるね。はい。鈴。も丸がついてるね。はいはい。読んでいきましょう。みんな、丸。みんな、勝ち。みんな、いいところがある。みんな、一緒。そういうことで、3連がある、これ。3連が。1連、2連、そういうことが言ってたんだね。はい、わかりました。じゃあ3連見てください。ちょっとみんなで読んでみようか。鈴とから3。はい。鈴と小鳥とそれから私。みんな違ってみんないい。あれ読んでみようか。みんな、丸。みんな、勝ち。みんな、いいところがある。みんな、一緒。みんな、違ってみんないい。みんな言ってるじゃん、これ。ねえ。じゃあさ、ここにも絵描きたいんだよ、先生。書きたい。どんな絵にしよう。これちょっと先生考えてなかった。考えた。考えた？考えた。どんな絵にする？じゃあまあ、本当は書きに聞きますよね。ここは子供たちに書きに来させたらいいと思いますし、ノートに書かせればいいと思うんですよね。考えましたか？考えました。はい、でですね、ここで使えるのがですね、ここで自分たち、子供たち、おのおのが考えた、ここの絵ですね。つまりここは何を書かしに行きたいかっていうと、この関係性を図解させたいわけですよね。でもその図解っていうのは子供によって感覚は違いますから、それが面白いわけで、それをノートに書かしてください。で、ノートに書かしたものを、そこでですね、iPad など、まあそういった端末でですね、写真を撮る。そしてそれを共有ソフト、共有するもので、みんなの前で写せるようにしてやるということで、iPad などで写真を撮って送る。それから、もちろんそういった、タブレットに直接、この絵をじゃあ描いてみようねって言って、それをみんなで描いたやつをですね、
共有するソフトがありますよね。そういったもので、前にですね、それぞれの絵を全部映し出すことができますよね。そしてそれを見て誰のが聞きたいって言って、何々ちゃんって言ってそれを大きくしてやっていくと。これがですね、とても良くて、今 ICT、ギガスクール構想いろいろ言われてますけども、まさにですね、何が真髄かっていうと、そういったタブレット端末を使ってやれることの真髄はですね、個の学びというよりも、個で考えたことを共有するということに大きな真髄があるわけです。それは、例えばこういった図解を書いたときに、さっとそれが全員の手元に行く。そして前でも提示ができる。それからもう一ついいのはですね、今までできなかったのは、ある程度長さのある意見を書いたときに、それを共有するってめちゃくちゃ難しかったんですよ。黒板に書きに来なさいって言ったら、このような文章を書いてる間に間延びするんですよね。授業が濁るんです。でもそうじゃなくって、ノートに書かしたやつを取らせて、それをパッと共有ソフトでみんなに流せば、それをみんなの手元にもう見れるわけですね。なので各自が大量の情報を一瞬で手に入れることができる。つまり共有することができるっていうことで、これがとにかく使う時のこのタブレット端末ですね。それを使うことのすごく大きな、それも日常使いの良さっていうのがそこにあるわけですね。特別なことをやるわけじゃないんです。日常でタブレットを使った方が今までの授業の効率が良くなるから使うんですよ。タブレットを使うための授業を作るんじゃないんです。今まで黒板に書いてたらどうしても空気濁ったなっていう、そういった一人の持ってるたくさんの情報が瞬時に行き渡らせることができるということで、今途中に挟みましたけども、そういったタブレットの使い方っていうのが非常に重要になってきます。まさにここです。こういう時に使えると思います。はい。で、例えば、タブレットがない時代はですね、ここに書きに来てもらって、それじゃあ、ちょっとこう、マス目を分けてですね、そこに書きに来なさいって言って書いてきてね、もらっていました。でも今、それぞれで、じゃあ書いてね、みんな、その共有のね、ソフトでちょっと送ってごらん。今ね、先生提出箱を作りましたよ。そこに、3連って書いたんで、そこに書いて送ってください。はいはい、送られてきました。はい、送りました。はい、例えば、今、田中くんはこんなの書いてますよ。おー、田中くんすごい。三角形にしたんだね。で、これね、合体してるのこうやって。で、私と、田中くんもう一個誰これ。何？小鳥。小鳥ね。鈴。鈴ね。上から見てるイメージです。はい。こんなの書いてくれた人。それから別の子も送ってきてますよ。まあ、これを前で提示してもいいですし、もちろんこうやっていくつかの先生が書くなり子供が書きに来るのは全然いいと思うんですよ。でも子供たち手元で見れますからね。回答共有したら見れますので、そういったことを使っていく。で、また例えばこんなの考えた子もいたね。横に並んでるんだね。で、これは同じようにこうやってね、書いてましたね。それから、鈴ですよね。はい。でね、この子はね、ここをこうやって合体してたりね、するんですよね。こんないろんな絵を描いてくれました。はい、そういうことか。じゃあこれはみんな違ってみんないい。で、これ説明させてください。そしたらこれ一緒だとかね。例えば、いや、じゃあこれでいいんじゃないのとか言ってこう、例えばね、こういうのではないわけですよね、概念としては。私が一番上っていうことを言いたいわけじゃないですよね、この詩っていうのは。みんな違ってみんないいっていうことですから。でもこれは3年生がやってると考えてください。これなかなか深く切り込みすぎて、どうぞにはまるっていう可能性がありますので、わかりやすいのはこうやって、アイコンカードって私呼んでますけれども、アイコン化をさせてですね、そしたら、ストーンとこう落ちませんか？詩の内容がこうやって見ていただくと、それぞれがストンと落ちますよね。1連で比べている対象が小鳥。2連で比べているのが鈴。でもどちらも勝つ。勝つというのは言葉自体はきつい言葉ですかもしれませんが、イメージさせるために使っています。3年生ぐらいの子にイメージさせて全部に白星が入るというイメージですね。そしてそれはみんな一緒なんだっていうところに持っていきました。で、最後に3連の絵を描くことで、この詩全体の概念化をここで測っているということですね。なのでこういったことを使って私と小鳥と鈴と勉強していきました。はい。じゃあ次皆さん、そうですね。はい、次みんなね、こっちです。みんなこれよく分かったね。はい。さあ、次こっちです。夕日が背中を押してくるという詩を勉強します。はい。やっぱり絵描きたいのよ、先生。これみんなで考えたでしょ？はい。ほら、絵描きたいんだよ。さあ、まずさ、誰を描きます？ここに。夕日描きます。夕日描きます。夕日って出てきてる？指さして、指さして、そうだね。はい、指さして、みんな指さしてますね。ピピピピピピピ。はい、夕日ね。はい、夕日ね。もう夕日と思ってね、これ。はい。はい、かわいいな。夕日。はい、他は？僕ら。
僕ら僕ら。ら。ちょっとわかんない。どこに書いてる？ちょっと指さしてみて。はピピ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 。あ、僕らって書いてるね。僕ら。ちょっと待って、さっきは私。僕ら。どうしよう。どうする？何人かいります。何人かいる。あ、いいね。僕らだもんな。細かく読んでるね、ちゃんと。僕と僕らは違う。違う。違うんだね。はい。じゃあさ、はい、これでは、さっきの人、私になっちゃう。ダメなんだね。私になっちゃう。はい。じゃあ僕ら、こんなんでいい？はい。いいです。これでどう？はい。いいですか？いいですね。じゃあ、はい、これは？夕日。あ、夕日ね。これは？僕ら。あ、そういうことか。わかった。夕日と、僕らね。OK。はい。次は？夕日。どこ？指さして。ピピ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 ピ、ここやな。はい。じゃあ夕日書くよ。よいしょ。おい。はい、次は？僕ら。はい、ピピピピ。もうちゃんと指さして。ピピピピピピピと。はい、僕ら。じゃあこれでいい？はい。先生、だんだん雑になってきてるね。はい。はい、これで完成。あれ？一緒やん。一緒か、これ。いや、違う。なんか違う。一緒やん。一緒やで。でもだってなんか中違う。中が違う？どこで夕日が背中を押してくる。一緒だよ、夕日が背中を押してくる。あ、先生、一年って書いてください。あ、お前、賢い。さっき勉強したことね、ちゃんと。そうだね。じゃあ、その方が喋りやすいよな。喋りやすいです。あ、一連って書いておくね。はい。で、これが二連って書いてください。ですね。はい。はい。さあ、これ一緒じゃダメですかね。あそこに、さよなら君たち。どっちの連のこと言ってる？一連のこと。一連、はい。さよなら君たち。うん。でも二連は、さよなら太陽になってる。今聞いてた？もう一回言える人。はい。ほら、言えない人いっぱいいるやんか。今、田中君しか手上がってへんで。もう一回言うて。さよなら君たちが一連で。うん、ちょっと待って、もう一回言ってよ。ちょっと待ってね。みんなね、こうしよう。じゃあ今、森川君が言ってくれてるところが出てきたら、指でここだって言っていうふうにこう指さしてから、そっちから。はい、もう一回喋ってみて。一連の、さよなら君たちってところ。指さしてるな。そう、ここだよね。うん。そう。二連は、さよなら太陽。どこのこと言ってる？指さしてる？そう。本当だ。違うね。違うけど絵は一緒だぞ。まあいいかも、これで。ダメ。同じ絵はダメだと思います。他にも先生。はい。ある気が。はい。一連は呼びかける。だけど二連は負けずに怒鳴る。どっちも夕日が呼びかけて怒鳴ってんじゃないの？二連は僕らが怒鳴る。ああ。はい。ちょっと指さしてる？みんなどこのこと言ってた？今。僕らも負けずに怒鳴るんだ。ああ、そうか。こっちは？太陽が、夕日が呼びかける。夕日が呼びかける。後ろから呼びかけるんだね。ああ、じゃあ違うじゃん、これ全然。はい。じゃあどうする？どうしたらいい？なんか矢印いいアイディアじゃないの。どうすんの？じゃあ矢印って。夕日から僕らに。どれが？一連が夕日が僕らに呼びかける。あ、これでいい？はい。こうね。オッケー。で、二連は？僕らが夕日に怒鳴る。これか。さっき言ってくれたね、田中君が。夕日に怒鳴る。じゃあ、矢印はどっちからどっちなの？僕らから太陽。僕らから夕日。これでいいんか。ああ、そういうことか。わかりやすい。ちょっと声出してみよっか。はい。これは夕日から僕らなんだね。じゃあ、これは僕らから夕日。わかりやすい。じゃあ、一連はっていうふうに言える？はい。一連は言える？はい、言えます。はい。一連は夕日が僕らに。二連は僕らが夕日に。そういうことか。じゃあ、そう考えて、一回ちゃんと声に出して読んでみようか。誰か読んでくれる人というふうにして、
そう思いながら聞こうねって言って、さっきの音読とは違うわけですね。ここで一人の子に例えば読ませます。そしたら、本当だ、本当だっていうことにして音読させてください。で、次、こちらとは誰かやってください。で、こちらも読ませてみたときに、本当だ、僕たちから夕日なんだ。それで分かったよねっていうふうにして、音読をさせてやっていきます。はい。で、そんなふうにしてですね、今、この、アイコン化して、私もアイコンカードって呼んでますけども、この内容をこう図式化してやる、アイコン化してやることで、すっきりと、子供たちが一体どういうことが書いてあったのかっていうのが分かったんじゃないでしょうか。要するにこれなぜやってるかというと、文字面だけをたくさん並べた時のやっぱり危険性っていうのは、どうしてもですね、それを追えない。対象できないっていう子が出てくるんですね。なので、ちゃんとこう、アイコン化することによってこう視覚化していくっていうことが、すごく大事なのかなというふうに思います。そこのためにこうアイコン化をしているっていうことですね。はい。それではね、今日は、これ、なんていうものでしたっけ？レンです。レンですよね。今日みんなしっかり分かったのは、何を見ていったから分かったんですか？レンを見たから分かったレンんで。ですすよね。ということは、私と小鳥と鈴とは1連と2連が似てるんですよね。似てましたね。中身も分かりました。そしてはい、こちら。この夕日が背中を押してくるも1連と2連が似ていますよね。でもみんな似てるけどちゃんと違いをお勉強できました。はい。じゃあ最後にみんな今日の授業のまとめを書きましょう。はい、ノート開けてますね。まとめを書きますよ。はい、まとめと書いてください。はい。まあ普通は縦書きにするんですけどね。はい、いいですか？じゃあみんなね、これを書いてみてください。はい、まとめ、ここには何という言葉が入るでしょうか？詩を勉強するときは、はい、何を見ると分かりやすいんでしょうか？はい、みんなで言ってみましょう。せーの。レン。はい、レンという言葉が入ってた人。はい。みんな入ってますね。入ってない人、今入れときなさいよ。はい、これレンですね。はい、レンという言葉が入ります。それでは、囲んでおきましょう。はい、それでは今日は詩を、レンを見ながら勉強しました。終わります。というふうにですね、一応これで授業終わりなんですけれども、最後のまとめを書かせる時ですけれども、これ、レンっていうことをもう確実に取りに行ってますよね。授業で書かせるまとめと振り返りは違うんです。全然違うんです。まとめっていうのはみんなの答えが同じになるものがまとめです。その授業で一番取らしに行った学習用語とかですね、そういった概念を取りに行くときがまとめ。みんなが同じになっていいと思います。で、その時にレンっていうのを入れるんですが、私はあえてこれを書く前に押さえに行きましたよね。今日は何と何を比べたの？何を見たから分かったの？っていうことで、あえて言った時にレンですと。じゃあこれ1連2連が似ている。1連2連が似ているっていうことで、その連を見ると、要は詩を読むときは、連を見ると分かりやすいなっていうことをこれから使えたらいいんですよ。その連を見るという、そういったコードをですね、子供の中に入れたっていうことなんです。そして次から使えないといけないので、私と小鳥と鈴と夕日が背中を押してくるに適用するものだけをやってるという意味で概念で授業してるわけじゃないですよね。これで勉強したことが次に転用できないといけないので、今回は連という見方を勉強していきました。私たち教師はこれ見た時にもっとやりたくならないですか？私と小鳥と鈴ともっと深掘りしたいと思うでしょ？これだけでも十分できますよね、授業ね。で、ちなみにこの2つの詩、最初に何時間設定されてるでしょうか？これ2時間なんですね。2時間でこの2つをやるってなかなか本当は神がかってる感じがしませんか？これだけで2時間やりたいと思いますよね。やれますよね。で、みんな仲間って言いたいですよね、いろんなこと。でもそこはぐっと抑えてですね、中学年ということを考えて、3年生ということを考えて、これは連というものを取りに行く授業ということに徹してください。そしたらある程度切るっていうことができます。切る作業っていうのも一つの大事な要素ですね。授業を作っていくときの要素です。なので今回は連ということに関して授業をしていきました。
さあ、それが1時間目です。もちろんこの後1時間でちょっと終わらなかった場合、2時間目にその続きをやったらいいと思いますが、今のようにリズムよくやってですね、ある程度1時間でやれたって考えた時の2時間目のプランだけちょっとご紹介しておきます。私がこれ2時間目にやりたいなと思っているのはですね、この詩と詩をこう、なんていうんですか、分析してですね、読み取り合戦っていうのをよく私やってるんです。セミナーでもちょっと紹介したことあると思うんですけども、詩の読み取り合戦をやりましょうということで、私と小鳥と鈴との良いと思うチームは教室の右半分。夕日が背中を押してくるが良いという方をチームを教室の左半分という、もうこっちが決めちゃうんですね。で、決めてしまって、じゃあ、それぞれの詩、ここからですね、より突っ込んだことをそれぞれが独自で求めていけるような時間をやっぱり設定したいんですよ。もうちょっと深掘りしたいですからね。なので、この詩の中でいいなと思ったところ、それをそれぞれ出し合って、それを読み取り合戦というふうにしましょう。先生が判定します。これ3年生の読み取り合戦ですので、5、6年生はジャッジメントを高学年の子供たちにやらせてもいいと思います。でも基本的には中学年ぐらいだったら先生が判定するっていうことで1時間でやる場合はスパッと終わるっていうことができます。で、それぞれこれ決めさせて自分たちが決めた詩に対して良いところを喋っていくっていうことです。で、その時にですね、いくつか細かい技術があって、一つ言っとかなきゃいけないのは、私と小鳥と鈴とはあなたたちねって言った時にっていうことはなしなんですよ。で、それをちゃんと封じておかないと、こっちがやりたかったのにっていう声が出た途端に授業は濁ります。士気が下がります。なので、こういうふうに言ったらいいんですね。今からどちらかが、どちらかの詩を先生が決めて読み取り合戦しますけれども、その時に、その詩嫌だったみたいな、とか、こっちが良かったっていうのをやめような。それはなぜかというと、これ作品に対するやっぱりリスペクトがないとダメなんです。これは、その作者が作った作品だから、それを作品として勉強で扱うんだから、どっちかが嫌だとかいいっているかって言ったら、いや、いらないって言うから、そうだよな。どちらにしたっていいところを見つけていける集団にならなきゃいけないだろ。だからそれはなしだぞって言っとくだけで、は消えますから、それを、濁りを消しておくっていうのもすごく大事なことです。で、それでやっていって、子供たちが喋っていきます。で、その時にもう一ついいのは、隠しポイント制度っていうのを作っておくんですね。で、それは何かっていうと、今日、連を勉強してますよね。前の日。なので、連に絡めて発表したら、隠しポイントゲットなんですよ。それは最初に言わないんです。で、このタイトルの横に、私が、例えば、磁石を持っててですね、子供たちが発表した時に、これ3年生ですから私が仕切るとしてですよ。いいこと言ったり、私がいいなと思ったら、ポイントをここに入れるんですね。夕日が組1点っていうことですよ。私と組、小鳥と鈴と組は1点ですよね。で、その時に、隠しキーワード、今回連ですよね。で、その時例えば、私と小鳥と鈴とは3連ありますよね。3連目を見ると、なんかちょっと最後にまとめてる感じがしませんかみたいな。そこが私いいと思ったんですって言ったとするじゃないですか。それって今勉強した今回の単元で取りに行った1時間目を活用してますよね。そこで私はピクピクっと来るわけですよ。そうしてほーと思いながら何も言わずに2つ入れるんですよね。そしたらおい待てよ今なんか2点入ったぞって子供が考え出すわけですよ。そして次に言ったら連のこと全く考えずにですね、普通は言いますわ。夕日私見るの好きなんで、それも素敵ですよね。素敵なこと言うね。1個だぞ今のみたいな。うわどっち何なんだ今の2個っていうのはって言った時に、また連が出た時に2個出た時に、これどうやら連絡みだぞと。連を出したらいいんじゃないかって言った時に連に焦点化して考えさすことができますよね。やっぱりそういう習熟もありますから、というような隠しポイント制度っていうのは一つのテイストとして持っておけば盛り上がりますし、その先生の色めきを見てる子供たちを見る自分が楽しいみたいな。で僕はダメだろ先生の顔から判断しようとしてるだろう、隠しポイントを教えねえぞみたいなことをやって、隠しポイントを2つか3つつけといてもいいですね。これ6年生でやると面白いんですよ。これ学んだこと活用せんかったら先生あかんなって分かるんですよね。そしたらわざわざ言ってくるんですよね。主題はとか言って、主題的に言うととか言って言ってくるのつって、おい3つ入ったで今みたいな、俺ええこと言ったみたいなことは私は一言も喋ってないです実は。それがミソで、喋りすぎちゃうと何でもあんまりうまくいきません。なので、さっきもですね、黙ってやっていくっていうことがすごく大事なのかなと思います。はい、ということで2時間目にはその読み取り合戦というものを、
していくというのはどうかなと思います。それで全2時間というふうな設定もありかなと思います。今回の動画では中学年の、3年生の2つの詩の比べ読み、それを連に注目していく、そこを取りに行くっていう、模擬授業をお伝えいたしました。それではまた別の動画でお会いしましょう。失礼します。